私忙しいの。そんなことしたって無理よ。あんたみたいなむっさい男、犯罪先輩が相手にするわけないでしょ。あさってには公演があるんだから、安西先輩の邪魔しないでよ。嘘つき。怒ってるの？お前みたいな奴らが先輩にまとわりつき出してから先輩は変わったのよ。昔はあんな目もういいわよ。あんたなんかに話したってどうにもならないし、とにかく先輩にはもう近寄らないで。誰も花一本手向けようとしないんですね。そんなことを言っても何も教えないわよ。いや、そんなことはないけど。でも嫌なものは嫌なの。意地？意地なんて張ってないわよ。大体このくらい私一人で十分よ。お兄ちゃん？こんなところでどうしたの？あたしはただうろうろ散歩。そう、これお兄ちゃんが？優しいんだね。してるよ。みんな言ってるよ。なに、お兄ちゃん。お
兄ちゃんといると楽しい。私もそう思う。